わりましてありがとうございます。この駅は各駅停車南ジュリア駅でございます。ご利用いただき主な到着時間ご案内を申し上げます。次の都心部は18時17分、中央自発車18時26分、最初は東洋大学には18時35分、ジュリア駅18時48分、終点の南中央駅は18時52分、終点の南中央駅は18時52分の到着予定でございます。次は栃木の駅となります。JR 四号線高崎親方面東の別の駅でございます。本日の JR 四号線上りの高崎駅は18時42分、下りの山駅は18時42分の発車でございます。JR 本部はお待ちください。駅は下りのでございます。下りの山駅は18時42分の発車でございます。JR 本部で次は栃木です。両方線ご利用のお客様、乗り換えが高崎駅からの人42番です。安全確認を行っております。栃木に到着でございます。お出口は左側でございます。ご利用のお客様、お乗り換えです。長崎駅への人42分です。お出口左側です。まもなく栃木に到着いたします。JR 両毛線お乗り換えです。上り高崎行き、下り小山行きともに18時42分です。お降りのお客様、お忘れ物などなさいませんようにご注意ください。1番線に到着いたします。お出口は左側です。